7分でわかる丹波平定。3、丹波平定が本格的に再開する前から光秀は着々と準備していました。光秀は丹波国南部にある亀山盆地に拠点を置きました。亀山盆地の中央には大井川という大きい川が流れています。大井川の東端はトロッコ列車で有名な保津峡であり、これを東に進むと佐賀嵐山にたどり着きます。つまり大井川は京へ丹波の物資を運ぶルートになっていたのです。光秀は亀山に城を築いて拠点にしました。1577年10月、光秀と藤高は籾井城をはじめとする11の城を陥落させ、八上城を少しずつ孤立させていきました。